こんにちは、ペガちゃんです。今回なんですけども、稲妻イレブン、もうアレスの天秤じゃないな、稲妻イレブン、オリオンの刻印の日本代表の方がついに発表になりました。世界編の日本代表発表。俺イナフェス行ってきたんだけどさ、超楽しかった。いやマジで超楽しかった。マジで超楽しくてさ、で、今回日本代表発表になったと、いうことで、俺金曜日にあの日本代表を予想してるじゃないですか。あれがどこまで当たったのかっていうのをね、今回は検証していきたいなというふうに思っております。よろしくお願いします。ということで、まあ、それでは早速ね、オリオンの刻印の日本代表の方発表していきたいと思います。まずゴールキーパーでキャプテンとして遠藤を守る。俺遠藤が来るのはもう本当に予想済みだったの。予想済みだったんだけど、キャプテンってのはちょっとね予想してなかったなという感じでございます。次に、西影聖也、大手月の宮の西影聖也、これも日本代表入りとなりました。まあこれも予想通りという感じでございます。そして鷺沼修、衛星学園の鷺沼修が、はい、今回ゴールキーパーの3人目として加入いたしました。加入じゃねえな、あの選考されました。鷺沼はね正直当落線上の選手だと思うんですよ。なんですけども今回選ばれたってのは本当にすごいなと思います。というのもだって稲妻イレブン世界への挑戦、まあ、3の時は代表選考試合にも選ばれてないネオジャパンで出てきたのが鷺沼修ですから、でそれを考えると今回この、まあ、オリオンの刻印で日本代表に入ったっていうのはすごい熱いですよね。では次ディフェンダーいきます。ディフェンダー風丸一郎太、まあ、これも予想済みですね。帝国の風丸一郎太が来ました。はい、次、坂の上昇、坂の上昇も、はい、これまあ順当に選ばれたという感じでございます。利根川当選。次万作雄一郎、万作雄一郎も、まあ、予想済みでしたね、これは。まあ、万作はすごい選ばれる雰囲気がプンプンとしてなんで、まあ、これもね、当てることができたという感じだと思います。次、吹雪史郎。吹雪史郎、アレスの天秤では、フォワードの選手だったんですけども、今回はディフェンダーとしての、選出ということで、吹雪はディフェンダーとしての選考ということになりました。次、岩戸隆、あのライモン の、 あのゴーレムこと岩戸隆がここで選出となりました。岩戸隆ね、アレスの天秤結構抜かれてるじゃないですか。ってことを考えると岩戸隆は正直落ちるかなと思ったんですけども、今回、まあ、選出ということで、はい、こういう感じでございました。次ミッドフィルダー野坂優真、まあ、野坂は、俺はまだ、多分どこかしら日本代表入ってくるとは思ったんだけども、ここでは発表されないもんだと思ってたから、まさか発表されるということで野坂も日本代表に選考ということになりました。次木山達也、木山達也、アレスの天秤では、こちらフォワードの選手だったんですけども、今回ミッドフィルダー登録の選手として木山達也が選ばれております。次不動明夫、まあ、これは俺も予想してましたね。不動は絶対入ってくるだろうということで、不動はちゃんとミッドフィルダーで順当に選ばれたという感じでございます。次木戸優斗、まあ、これも予想済みだな。これもさすがに予想できた。まあ、木戸遠藤もう言っちゃうけど、ゴーエンジーは絶対に選ばれると思ってたんで、まあ、木戸はまあ順当に選考されたという感じでございます。まあ、オリオンの刻印でも、まあ、ゲームメーカー、天才ゲームメーカーとして頑張ってもらいたいなというふうに思います。次日浦キリナ、まあ、日浦キリナ自体、まあ、すごい、まあ、女性人気の高い選手ということで、まあ、すごいイケメンっていうこともあって、まあ、ライモンの中でも本当にね選ばれる雰囲気はすごいあったので、まあ、今回、まあ、日浦キリナは絶対に出るだろうということで、まあ、こちらも順当に選考されたという感じでございます。次稲森泰斗、稲森泰斗、アレスの天秤ではフォワードの選手だったんですけども、まあ、多分フォワードの選手が何人かミッドフィルダーに行くだろうという予想通り、稲森泰斗も、ミッドフィルダーとしての、選考となりました。ただ俺はね遠藤をキャプテンにするのではなく、この稲森泰斗を俺キャプテンにするものだとちょっと思ってたので、まさか稲森泰斗がキャプテンじゃないっていうのはちょっとね個人的には、驚きだったという感じでございます。最後一星充、
はい、こちら完全に新キャラでございます。俺前回の動画でも多分新キャラ入ってくるんじゃないかって言ってたんですけども、やっぱり入ってきました。一星みつる、こちら、ロシアからの、まあ、ロシアのチームから来たっていう、まあ、ちょっとね、うん、なんかチェスカーモスクワにいた本田圭佑みたいなまあそんな感じがするんですけども、まあ、新キャラとして一星みつるがミッドフィルダーで先行となりました。次フォワード豪炎寺修也、まあ、これは順当だよな。炎のエースストライカーで、背番号も10番ということで、まあ、今回もエースストライカーとして稲妻ジャパンのエースストライカーとして活躍してくれるんじゃないかなというふうに思います。次灰崎亮平、まあ、これもねアレスの天秤の主人公の一人だから、これはね選ばれると思った、うん、フィールドの悪魔、灰崎亮平も順当に選ばれております。次キラヒロト、ゴッドストライカーのキラヒロトも順当に選ばれております。うん、まあ達也が来るんだったらヒロトも来るだろうって感じで、うん、こちらヒロトは、まあ、ゴッドストライカー、まあね、すごい得点力のあるフォワードとしての活躍を期待しております。最後豪人鉄之助これはね本当に完全に予想外だった。はい、今まで技をまだアレスの天秤まだ終わってませんけども、技を一つも覚えてない、その豪人鉄之助、完全にファイヤーレモネードとか言ってる、完全にネタキャラじゃないですか。その豪人鉄之助がまさかの選出ということで、いや本当にねこれ驚きました。まあ、俺的にね、まあ豪人鉄之助よりも、まあ、小僧までサスケの方がまだなんか納得はするんですけども、まあまだね技を覚えてない豪人鉄之助に関してはまだ技を覚えてないということで、まあアレスの天秤でこれから結構大きな技を覚えるのかな。まあそんな感じじゃないかなというふうに思っております。以上19人、うん、なんとね日野社長は22人ってどっかで多分言ってたんですけども、今回発表されたのは19人ということで、3人がこれは選ばれてないというのか、もともと19人なのかっていう、まあそんな感じでございました。はい、ということで、でちなみに監督は超金運で、コーチにこれ実はねイダミスでは発表されなかったんですけども、パンフレットに、工藤道也って書いてあったので、超金運と工藤が今回コーチ、工藤コーチですね。稲妻イレブン3の時は工藤監督だったんですよ。今回はコーチとしてという感じで、まあ、工藤さんも関わってくるという感じでございます。ということで、それではね、俺が金曜日に予想したメンバーと、今回の発表されたメンバー、どのくらい違うのかちょっと見ていきたいと思います。今回ね俺まず、詐欺沼、これを完全に、予想できておりませんでした。はい、そして、岩戸隆、こちらもね、ちょっと、まあ、予想できなかったという感じでございます。俺、ディフェンダーに関しては、まあ、水上や清流、まあ、壁山平五郎、あたりが来るんじゃないかなと予想したんですけども、こちらは来なかったという感じでございます。次にミッドフィルダー、まあ、野坂に関してはちょっと完全に外したな。うん、なんか、さすがに発表されないだろうみたいなことを言ってたんですけども、まあ、思いっきり来てしまった。思いっきり来てしまったので、野坂に関しては大外しでございます。で、そうですね。緑川隆二がちょっと来なかったな。うん、緑川隆二。ちょっとね、衛星学園戦で、まあ、活躍してたんで、緑川隆二が来ても、うん、面白いなと思ったんですけども、ここはちょっと来なかったという感じでございます。あと、新メンバーの一星みつる。まあ、新メンバーが来るだろうっていう予想はできてたんですけども、まあ、ちょっとね、うん、俺、結果的には新メンバー予想できてないので、今回は、まあ、ここは外したという感じでございます。次にフォワード。フォワードなんですけども、豪人はさすがに予想できなかった。さすがに予想できなくてですね、厚也、佐久間、染岡、小僧丸、苗、白田屋苗、ここら辺をね、ちょっと名前挙げてたんですけども、こちら選ばれずという感じでございました。いやー、佐久間染岡はまた落ちるのか。なんか悲しいな。うん、ユナズマイレブン3の時でも代表選考試合で、まあ落ちてて、今回もまあこういう感じで落ちたということで、ちょっとね、そこら辺は悲しいところではあるなという感じでございます。あと、豪炎寺が選ばれてるので、その師弟関係として小僧丸サスケも来るんじゃないかみたいな予想もしたんですけども、こちらも当たらなかったという感じでございます。ということでね、今回俺がどれだけ当てれたのかというのをね、ちょっとね、確率にしてみたいと思います。で、今回発表されたのが19人。で、俺当てることができたのが、14人ですね。14人。ということで、確率の方が 73.6%。 73.6% か。なんかね、特に高いわけでもなく、特に低いわけでもない。まあまあ合ってるっていう。なんかね、一番動画的にコメントしづらい結果になりました。